ックだともっと回ってますよ。だからさ、どこまで洗ってる人の方が多いのかな、腸まで洗ってる人とお尻の表面。でもね、私ね、はいはい聞いたの、はい、何人かに聞いたの、男女に、うん、したら女の人はやっぱり表面だけ、うん、男の人は中まで入るで。ただ女子は怖いとか言い出すじゃないですか。女性水なので別に傷つかないんですよ、うん、いや怖く、怖く怖いとか痛いとか、うん、え、だって痛いの？女の人ってビデって、そのトイレのビデは、まあ、ごく入り口までだけど、うん、中を洗うやつあるよ。え？え？あ、こうやってシュボシュボってやるやつ、あ、やったことない、売ってるやつあるんですか？要するに中に水が入ってて気持ちよくはないけど、洗って綺麗だって感じですよ。だから坂本ちゃん最近あのここのホテル泊まってからトイレが長いのよ。わかる。そういうことね。やってみなよ今日。じゃあちょっとやってみようかな。旅の話。そうやったら入ってくるんですよ。入るよ。血を抜けばいいんだよ。耳かきしてる時みたいに。耳かきしてる時。体をリラックスして。柔らかい気持ちで新しい世界に入ると思います、うん、きっと。ご報告はまた次回。